うだけでも意外とよく燃えるんでしょ。もうよく燃えますね。そう燃えるんだよ。この時も。バイクは乗んない。バイクに乗ったことないんですよね。ないんだよ。まあ車の免許あるからスクーター乗れる。ああ、乗れる。乗ろうと思ったことがないんだ。乗れれば乗りたいっていうぐらい、あんまり時間がまず、時間はいくらでもある。まあ、なんか休みとかあるのかなって。いや楽しいよバイクは。キャンプとか全く違う乗り物だよ。車とは。本当楽しい。これ16歳から乗ってるからさ。もう44年間乗ってるから。いつか乗りたいなとは思ってるんですけどね。だから別にさ、なんかギア付きの 50cc とか乗る。株でもいいんだよ。株。株ね。スーパー株でもいいから乗ってみんだよ。そしたらなんか今まで味わったことがないなんかこう楽しさがある。もったいないよ、長い人生、オートバイ乗ったことがないっていうのは。いつかは乗ってみたいな。一番時はな、16歳になるとみんなバイク乗ったんだよ。もう8割は乗ったね。8割9割。どんぐらい乗ってくるの？もうみんなだから16になったらバイクに乗りたいの。で、中にはその400とかそういう大きいバイクに乗りたいやつがいて、俺はちっちゃいのしか乗ってなかったけど、でも18になった時に中型免許取って、で30ぐらいの時に大型免許取って、それからずっとでかいバイクに乗ってる、小さいのに乗ってる。どの辺までよく行ってたり。ツーリングとはほとんどしない。ツーリングだ。あんまりそんなに好きじゃないみたい。ツーリングはなんかまあ房総半島一周とかそういうのは何回やってるけど、なんか好きなやつってさ、なんか冬は北海道行くんですよとかいるじゃん。休み。北海道。そう。冬休みとか、夏休みにお盆休みとかね。北海道でツーリングはまず無理な気が。まあでもあれだからね、富良野とかあっちの方は雪降るけど、北の方はあんまり降らない。北はあんま降らない。降らないよ。まあ、あとは伊豆ぐらいかな。温泉とか。まあ、あと長野とかね。割と行ってますね。いや、そのぐらいは行くよ。本当に行くやつらは九州とか東部とか行っちゃうから。そういうのはしたことがない。一番遠くてきっと長野ぐらいじゃないかな。俺も車で行った範囲は最近ですけど、キャンプ始めてから行くようになったのは長野。
今年の盆休みももしか行けたら行こうかなって考えてますけど、あれによっちゃちょっと厳しいかもしれない。GoTo キャンペーンはあれでしょ、キャンプは対象外でしょ。まあ対象外だとは思います。そうだよね。なんかちゃんと泊まんなきゃダメなんだよね。みたいです。旅館とかホテルにね。で、ツアーで申し込まなきゃダメなんですよ。なんかちょっとその辺めんどくさいから俺は何も関係なく普通に行こうかな。まあね、キャンプだったらね、別に車で行きゃ、なんだったら下道でもいいんだもんね。高速道路あれ、日本はさ、お金取るじゃん。取りますね。アメリカとかヨーロッパ取らないからね。取らないよ、外だよ。フリーウェイだから。いいなぁ。だからそれ当たり前なんだよ。日本が取るのがおかしいの。で、高速道路って、作る予算はもうあれだから、国がもう予算作ってるから。だから、要は、高速料金って、高速道路にその関係してるあれがあるじゃん、鉱山とか、ああいう人たちの給料のためにやってるようなもん。その高速代。だからもうあれ直すためとかじゃない、予算は違う予算、国の予算って作れるから、国土交通省が普通に予算作るんです。あれもう騙されてる。なんか ETC もね、最初はもう